やっべ早っ。うわやばっ。やべえよ。浮いた。浮いちゃったよ。よくかまってないと。ピョンって飛んだ。うわ。すごいよこれは。お客様にご案内いたします。はい。当船はまもなく鳴門海峡に到着いたします。はい。まずは水中からの渦潮をご覧いただきますので、はいはい、水中展望室のお客様はそのままお待ちください。はい。また本日強風のため船がかなり大きく揺れております。はい。うわご移動の際転ばないよう十分お気をつけください。うわまもなく鳴門海峡に到着いたします。すげえ。すげえこれ。水中展望室のお客様はそのままお待ちください。ワンダーナルトいる。ワンダーナルト。ねえ。うわ。すごいですね。そうなんです。今日風が強くて。いやいやいや。はびっくりだもん。い。で、今から水中展望室の方をご覧いただきますので、今ちょっと波がないので、今のうちにご移動すいませんが。はーい。はい。窓から見えましたら、それが水中から見る渦の様子、潮の流れになっております。見える窓、見えない窓出てくるので、よかったらチラチラこう両窓見て。よくわからない。ぐるぐる回ってる。ね。これ渦。ただいまから外の展望デッキを開放いたします。船が大きく揺れていますので、移動の際は十分お気をつけください。はい。ただいまから外の展望デッキを開放いたします。はい。船が大きく揺れていますので、お気をつけください。手すりしっかりお待ちください。よかったらミニも上がれます。よいしょ。